イスクル川、あるいはイスカル川は、ブルガリアを流れるドナウ川の支流であり、同国を、ほぼ南北に横切る、ブルガリアで最長の河川である。イスクル川は、上流では3つの河川からなり、西から順に、黒イスクル、左イスクル、白イスクルと呼ばれており、3つを合わせて、イスクロベと呼ばれている。リラ山脈の北斜面を流れた後、ブルガリア最大のイスクル貯水池に入る。 川は、首都のソフィアの近くを通り、バルカン山脈を横切る、切り立ったイスクル渓谷を通り、プレペン州、グリャンツ市の義ン村近くでドナウ川へと注いでいる。イスクル川は、バルカン山脈以南の南ブルガリアに水源を持つ、川としては、唯一、同山脈を横切って、北のドナウ川に至っている。バルカン山脈を横切るイスクル川イスクル川は、ペルニク州、ソフィア、 ソフィア州、ブラツァ州、ロベチ州、プレベン州の7つの州を通過している。ソフィアの上下水道会社、ソフィースカボダの主な水源はイスクル川である。地学的には、イスクル川はバルカン半島最古の河川であり、その後の地質学的変動に関わらず原初の流路を保っている。南極大陸、サウス、シェトランド諸島のリビングストン島にある、 イスクル氷河の名前は、イスクル川にちなんで命名されている。貯水時、ありがとうございます。